息でもいいかもね。じゃあ一売りにしようかな。うん。ボリボリ聞こえてるなんか。ね、お腹すく誰だ誰だからだろどうせ。ヨーグルトするんじゃねえぞお前。飴を舐めてたんだよ、喉の調整するために。ボリボリチガチ寝起きだよ、ガチ寝起き。ハックシュンって言ってる。かわいい。ちゃんとハクシュンって言う。ほい。さっきやったこれは重ねて。あち釣り上げた。お、アジいいね。いいね。この辺に置く。どこら辺にアサリ置いといたらいい？あやめし。どこら辺？失礼。どこら？魔法見つける羊ほどライバーパピルスカニガヤ乙女ユーサントゥねえ、ノリノリダメだ。今日はノリノリの気分じゃないのかもしれない。なんか上手な気がしない。もうやめたくなってきた。くしゃみ出たし。くしゃみ出たし。やめたくなってきたな。このぐらいかな。ちょっと小顔すぎるかな。このぐらい。頭の奥行き。あ、待って、くしゃみ出た。キュー失礼しました。唐突なくしゃみが襲ってきた。そうだね、3時から配信できたの。3時から6時間やりたいな。お、こうしろ。くそ。左か。待って。くそなんかくしゃみが出そうな気配がするな。出ちまった。今がちゃん本当にうるさい。センスあった。またやるわ、ちょっと。もういっぱいリスナーに殺された気がする。知らんけど。なんかあんまり名前見れなかったけど、いっぱいなんか、シオンってついてたの。なんかわかるわ、なんか。ということでね、また、リベンジしようと思います。オッケーオッケーじゃねえわ。ポヌノラーさんありがとう。ミスター太郎さんありがとう。内藤長さんありがとう。にぎり飯にぎぞうさんありがとう。ここでこう奏でるさざ波の音。くしゃみ出ちゃった。くしゃみ出てしまった。猫ちゃん勝ったと言ったら勝ったんだよ。そうね。失礼いたしました。なんか落ちたんだよね、崖から帰れないんだよね。僕が死んだら僕は帰れるんだけど、おじさんは帰れない。おじさんはここまででお別れになっちゃう。待って、でも割とロマンじゃない？ハグハグハグよいしょ。こうして殺されるんですね。それでは、ロボコの旅はハグハグ
誰かが僕のことをきっと今のくしゃみ3回したから殺してくれると信じて殺されます。今度ルナ多分普通にしか倒せん。普通もわからないけど、なんか普通にしかできない気がするのだ。楽ちんな倒し方がゲームの方のシャツがマシに見えてきた。それはない、それはない、それはない、それはないね。それはない。だってなんでかっていうと、このゲームのシャツは、見てください。袖がないんだもん。やっぱりさ、袖がないとね、ちょっと袖がないからちょっとなんかダサいみたいな感じに、ね、なっちゃってるんだよ、これは。僕もそれはね、気づいてる。袖が、失礼いたしました。あつ森と出てしまいました。南の島で愛を語り合うフラミンゴたちなのだった。おしゃれな部屋なんだこれ。マジおしゃれすぎる。めちゃくちゃおしゃれだ。すごすぎる。ちょっと待って、よだれの鼻水がすごい。ちょっと汁という汁がいっぱい出てくる。ちょっと待って、鼻かいた。いやすごい。さあ、かなり三日締めを取ってますが、秋吉の資産は残り374ドル。とても少ない。とても少ないよ。あれ、左下のカウンター更新してない？あれ？ちょっと待って、くしゃみで。投資家を探してる。運をつかむのは誰？気が利くだけあんたが送ってくれたあれ、部屋にいくつあっても困らないけど、腰みろがいくつあっても困らないだと。ストックを持つのもいいんじゃないかって前から考えてたぐらいなのさ。送ってくれてどうもありがとね。お礼にこれ受け取っておくれ。マブダチのミラコより。なるほどね。あ、やばい。会社網が出た。サイクルこれもなくなっちまったの。キリが出れねえの。死ぬしかねえのな。こっちつなげると間違えて削除。あ、取れない。ケーブルか。取れない。パイプ接続。これか。失礼しました。あれだな。肉だけ持ってってあげようかな。あ。微妙なくしゃみが出た。模様じゃなくない？失礼しました。よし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 。さすがのんねき。朝ご起き見たら元気はつらつ。はっきゅうキュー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 。失礼いたしました。あつ森と出てしまいました。簡易的な食料。そうそうそう、作っといたからね。すげーなら。やったー。あとアップでもね、15時間から3分になったからちょっと待ってね。短くなってよかったな。え、今の何？くしゃみ。すいません。くしゃみか。びっくりした。なんか叫んだのかと思った。急に叫ばないよ。急に叫ぶように見える？突然大声を出すと思うな。それは否めないかもしれない。まず
130レベルにも勝っていたというのに。なんだって祭りの死んじまったわ。クマちゃんたち。大丈夫？うん、大丈夫なの。はしご。これ？木のはしごっていうのがあるの。うん。それを取り付けて。おお。こんないいものがあったの。勝手にカフェ化。はい、これでカフェになりました。誰の家だろう。おさいさん、ごめんなさいね。あ、くしゃみが出そう。失礼しました。くしゃみが出てしまいました。なんなんだろうね。異世界ゲートなんかそんな感じだよね。あ、くしゃみ出るかと思った。ドアを開ける。そんな教授バカげてます。生かせるなんて無茶だ。何考えてるんだ。わからんのか。調べよう。グーグル先生助けて。なんて読むの？グーグル先生。なんで読むんだろう。わかんない。あなんて読むんだろう。英語読めないんだけど。で、麻酔の弓とかある？今ね、いっぱいあるから、必要だったらここにあるから持ってっていいよ。ほんと？なんかね、作りたいんだけどね、もう一個いなくて作れなかったよね。ある、いっぱいあるから、ルシアのためにむしろ作ったから。やべえ、ありがてえ。ちょっと申し訳ねえな、ちょっと。おいで、ここに引くほどあるから。オッケー、ちょっと、いらないもの捨ててくね、ちょっと。捨てなくても。何も捨てなくても。なんかさ、身軽な感じで行きたいじゃん。いいよ。来たね。くしゃみが、なんか、今になってさ。くしゃみ、かわいい。助かる。くしゃみ助かる。ちょっと、ふーたん。何？ふーたん、ちょっと。もう、なんで甘やかすの？もっとスパル出していいんだよ。ルシアはね、自分でね、なんか、甘えられない子だから、甘えられないタイプの子だから、死ぬほど甘やかして、ルシアがね、もういいよって、もういいよ助けてくれよって言わせた方が、可愛いということに。楽しみ。よし。ちょっと、今回は、だいぶ弾が当たるようになってきたので、ちょっとかっこよくね、弾がバカスカ当たるところをね、見せたら、ちょっと鼻かみてえな。ちょっと、今、鼻かむ時間あると思う。ちょっと一瞬さ、噛めるかなちょっと。再生を移そう。あ、噛めた。よし、オッケー。ビビルビルビビルビー、撲殺天使、ドクロちゃん。間違えた。あるかなあ、くしゃみ、そう。鼻が、あ、むずむする。あ、くしゃみが出る。あ、出た。お邪魔します。お邪魔します。ありがとうございます。ちょっと、初めてなんで、ルシアンも。どうぞ。なんで怖がってんねん。何怖がってんねん。お前よ。あ、ごめんなさい。お邪魔します。なんだこれ。プレゼントもらってる。ごめんなさい。ごめん、間違えた。これもらっていいの？打っちゃいそうになる。打っちゃってもいいペコで、多分一発でテーブルできるペコだよ、そいつ。あ、もうなってるか。よいしょ。なんか全然揺れない。今日なんか全然揺れなくなった。ね、思ったんだ。なんか音だけだなと思って。あれかな、ココちゃんが設定いじったんかな。揺れてたもんね。ピヨピヨピヨ。あ、ほいくしゃみが。ピヨー。あ、ほんとや。なんか一回なくても斜めに飛べばいいって。ピヨー。そうなんだ。バグった。ちょっとやってみようかな。いいよ、ルシアの巻きしょ。ほんと？どうやってやるの？ここやね。そう。スローカーで。スローから斜めに飛ぶ。
ちょっと待って、いや、高原なんかどっかにいた気がするペコだけどな。めっちゃ可愛い。犬これ。手使えばいいか、その辺。ねペコラ。ペコインホーンってこれ犬？これ鹿。あ、これまだ見てダメペコだよ。いずれ見れるからって言った。いずれ見れるペコだよ。もう見たよ。お手遅れ。これゲーミングチェアだ。やったー。これゲーミングチェアのこれいいね。いいものもらった。掲示板で船長さん、いいよいいよ全然。サイン全然いいよ。デザインが欲しい。デザインってでもさ、特定の一人に配る感じなの？あれってさ、公開したらさ、全員、待って、くしゃみそう。出た。アクアちゃんのこれかわいいな。配信病イメージしました。なるほど。見てみましょうか。あ、すっごいかわいいね。なんかピンクっぽいし、すごいいいよ。今んとこ100点。あー、ごめんなさい。